こんにちは、車好きです。今回はキャンピングカーの冷蔵庫が冷えないので取り外して修理したいと思います。このキャンピングカーの冷蔵庫は 3way 方式で 12V、100V、ガスのどれかで冷やすことができます。走行中は 12V、停車中で電源があるところは 100V、電源がないところではプロパンガスを使って冷やします。100V でしばらく動かしていたんですけど、全く冷えてないですね。キャンピングカーの室内は 18.5 度、冷蔵庫の中は 19.3 度、中の方が室内より高くなっています。それではガスの元栓を閉めて作業に取り掛かります。引き出しを外して冷蔵庫の周りについているボルトを取り外します。冷蔵庫の上部にあるガス管を外します。奥に 100V のプラグがあるので外します。隣に小物入れがあって、中の仕切り板を外すと奥にガス用の給排気管があるので外します。ビス1本で固定されていました。引っ張ると前に出てきました。12V 用の配線を外します。給排気管が邪魔してなかなか出てこないんですけど、右側を引っ張ると引き出すことができました。12V 用のヒューズが切れてたんですけど、缶ヒューズが手持ちになかったので一般的なヒューズで代用します。取り付けたのは 20A のヒューズです。給排気管に蜂の巣がありました。現在は住んでいないと思います。内部をエアーで掃除してみるとすごいホコリが出ました。中から蜂の巣が飛んできました。この冷蔵庫の仕組みは、中に液状のアンモニアが入っていて加熱することで気化します。気化熱の原理で冷やしているようです。今回は冷えないので、この仕組みの中で詰まりなどがあると思います。冷蔵庫を逆さまにして一晩置きます。アンモニアが移動することで詰まりを取り除く作戦です。一晩置きましたので、元に戻して 100V をつなぎます。着
ちゃんと電気が来ているのか各部点検します。しっかり電気が来てました。お茶を中に入れてしばらく放置してたんですけど、なんと凍ってました。冷えすぎです。冷蔵庫がどれほど熱くなっているのか、中がどれだけ冷えているのか気になりますよね。外部は33度ぐらいですね。冷蔵庫の中はマイナス 9.5 度、外気温は 12.6 度。こんなに冷えるものか分かりませんが、冷えすぎですね。では車に取り付けてガスでも点検したいと思います。匂いで漏れてるのは分かってるんですけど、石鹸水を使って漏れてる場所を探します。元栓のところから漏れてました。漏れは置いといて点火テストします。スイッチを火のマークにしてつまみをスタート位置、それから赤いボタンを押すと点火するようです。緑色のランプがつくことで点火の確認ができます。何度か試したんですけど、ボタンを離すとランプが消えますね。どこかおかしいようです。ボタンの裏側を見てみると配線がついています。電磁スイッチのようです。動いていないのかもしれません。取り外して確認してみます。ボタンの裏側はこんな感じになってます。もう一度ガスを入れて点検してみます。電池スイッチがない状態だとガスを止めるものがなくなりますので、点火して保持するはずです。ついてますね。うまくいきました。元栓を閉めると消えます。元栓を開けるとつきます。もう一度取り外してガスの配管を修理できないか見てみます。
ガスの配管類を取り外して確認してみます。電池スイッチはすぐ手に入らないので、今回は取り外してなしでいこうと思います。ガスが漏れている元栓は使わずに、ここもバイパスしようと思います。シールテープを使ってガス漏れを防ぎます。電池スイッチの代わりにバイパスする配管をつなぎます。今組み立てているパーツは元栓の代わりに使います。この配管はもともとついてるんですけど、向きが合わないので曲げて調整していこうと思います。曲げ具合は車に取り付けてもう少し調整が必要かもしれません。今回取り外した部品です。スタート時にガスを供給するボタンと電磁バルブです。もう一度取り付けてガスでの動作確認をしていきます。配管の取り回しはいい感じでした。後部座席の下にもガスの元栓があるので、今後こちらでオンオフすることになります。元栓を開けて日のマークに切り替えたら点火するはずです。うまくいったようです。ガスでの動作ができるようになりました。使い終わったら元栓を閉めれば OK です。念のためにガス漏れも点検しておきます。大丈夫でした。
100V と 12V は一定の強さになりますけど、このつまみで火力を調整して冷蔵庫の強さを調整します。スタートボタンがなくなったので向こう側が見えるようになりました。これで作業完了です。ここまで見ていただきありがとうございます。高評価、チャンネル登録していただけると励みになりますので、ぜひよろしくお願いします。